僕のこと本当に話す必要ある？まあ時間が許すならいいけど、みんな仲良く一問一答。いくらロードが考えた企画だからって自分たちのことをペラペラ喋るって。そう言うと思ってルタールから伝言もらってきたぞ。クラの素敵なところみんなにも知ってほしいな、だってさ。はあ、ルタに言われたらやるしかないね。いいよ、何でも聞けば。それじゃ自己紹介から。僕はクラークステラ。ルタと僕はキキ様ララ様に仕えるフラガリアの騎士だ。特技は天体観測で、機械いじりとか歌うのが好き。好きな食べ物とかは？知ってどうするの。ホットケーキが好きだけど。へえ、甘党なんだ。身長は190。お、思ってたよりでけえな。そう、ルタがいつも隣にいるからあんまり実感ないけど。ああ、でも確かにミュンナと話すとき声遠いなって感じるかも。誕生日は12月25。もちろんルタと一緒。リトルツインスターズ王国の自慢は？月明かりと星々の光が降り注ぐ美しい国だよ。僕たちは先制術による魔法の力と機械仕掛けの科学の力の両輪でこの国を支えてる。ルタールは魔法で、クラークは科学でって協力してんだよな。うん、ルタの魔力はすごいんだ。僕は国だけじゃなくルタのことも守りたい。兄弟でなんかそういうのすげえな。俺には想像できない。ロードを自慢してくれ。僕ら二人を家族みたいに大事にしてくれて、優しい時間を一緒に過ごしてくれるところ。クラークの好きな機械いじりって？そう、キキ様が発明が好きでね、僕も影響されたんだと思う。騎士歴の長さは？そうだな、僕たちは物心ついた頃からキキ様とララ様の騎士だよ。年が近いやつはいるか？ルタは当然として、クロード、君も同じくらいなんじゃない？だな、弟ってのも一緒だし、意外と共通点あるかもな俺たち。一日のスケジュールを教えてくれ。ルタと過ごすおやつの時間、僕にとって大切で幸せな時間なんだ。ミュンナがたまに参加してるってやつか。なあ、俺も今度一緒に。却下、うるさそう。なんでだよ。自分と似てると思うやつはいるか？ってこれどうせルタールだろ。いや、むしろ僕らからすると性格や思考は全然違うって思うんだけどな。おー、見た目はそっくりだけどな。お前が笑った顔とかルタールに似てる。双子でも中身は違って当然でしょ。似てるって言うなら君の方が。あれ？なんだよ、やっぱり共通するとこあるって思ってたんじゃん。調子に乗らないで、そこまでは言ってない。最後にロードに一言もらえるか？僕はこれまでもらった優しい時間を忘れないよ。少しあがてんぼうなところが心配だけど、僕たちが絶対守るから離れずにいてね。質問は以上。どうだった？別に。お、ルタには僕がちゃんと答えたって伝えてよね。了解。それじゃ今から一緒に行くか。ちょうどおやつの時間だろ。クロード、君のそういう強引なところどうかと思うよ。って全然聞いてないし。まあいいか、きっとルタは喜ぶだろうし。